様です。RWS の前なんですけども、はい、なんと本日は石井一生君と吉永奈君の駅地があるということで、はい、今アップ終わったみたいですけど、はい、どうですか。アップ疲れました一生仲いいやん、はい、駅地もやりにくいんですか。いや、駅地は全然やりにくくないです。でもあの3回目なんで。なるほど、はい、まあ、盛り上げたいです、はいはい、もうあの多分会場の人楽しみにしてると思うので頑張ります。頑張ってください。ありがとうございします。お疲れ様です。お疲れ様です。さっきなだかがあの、はい、3回目言ってましたけど、歴史が今回ちょっとあのなだか多分気抜いてると思うんで、思いっきりやってもらっていいですか。それじゃなくてガチでアップしました。やってたよね。ガチでやってたよね。まだシャドウしかしてないのに。ひどいよね、なんか怖い男やねただまだ何も駅地前だから喋ってないんで、まあ、あのリングの上でどうなるか、そうや、ね、お楽しみにしていただいて。まあでも福岡の人たちがみんな2人の駅地見れるってすごいいい経験っていうか、いいなりますよね。今回結構来てくれてますね、うん、はい、いや楽しみ、まあ、福岡から格闘技を盛り上げたいんで、はい、ちょっとなだかにも協力してもらって、せっかくなんでね、はい、これをちょっとなりなりチャンネルでアップしますんで、まあ、ぜひお願いします。よし、よし、キレてるね、今日の中ラウンドは、はい、
こちらの終了です。皆様の前でエキシを披露することができて本当に光栄です。そしてやっぱり一星君は昔から自分がやっぱ憧れてる選手で、めちゃくちゃ試合よりエキシの方が全然疲れました。本当に一星君ありがとうございました。さっき一星君から話があったんですけど、一星君も7月の14日、自分も7月14日に大一番が控えていて、自分も、ジョン・フォード選手っていう元々スーパーフライ級のチャンピオンだったジョモド選手と自分防衛戦決まっていて、で伊勢くんも去年の10月に一度伊勢くんが試合して敗れたバント選手っていう本当にラジャのチャンピオンの強い選手と伊勢くんもリベンジマッチが決まっていますので、2人で揃って勝って何やりコンビ最強を証明したいと思います。これからもよろしくお願いします。ありがとうございました。